したところでございます。皆さん拍手で、お迎えいただきたいと思います。バイクを出たブランカーの皆様後に続いてください。はい、車両が自由形状になります。で、ペットの車両をこれから本当に横に出ますので、はい、ちょっと詰めていただけるとありがたいです。はい、はい、続いてください。
表して北海道松前観光物産協会会長小川正成さんより挨拶を申し上げます。皆さん、お邪魔しますか？それでは一言ご挨拶を申し上げます。続きまして、会場の皆様にご視聴いただきます。メジャーの方々から、皆様にご視聴いただきますので、どうぞ近くに寄って持ってもらってください。はい、数に限りがありますので、はい、今のバイクの方の皆様で、写真の、箱を持ってて皆様に一つずつ持ちを振る舞っております、持ち巻きという行為がございます。家に降りかかる災難を払うために行われた儀式だと伝えられてきました。今も昔も家を建てる、購入するということは富の象徴でございます。ただこの象徴には災いが降りかかることも考えられており、持ち巻きは神様にお供え物を献上してその厄を払ってもらうための習慣だったと言われております。それが初めて伝統として受け継がれ、今は表彰式に行う持ち巻きという習慣に変わってきました。また遅くなる場合もございますので、ご本人に確認の上了解をもらってからお願いください。また場合を始めましては、最初から始めに非常に高級な珍しい場合もありますので、興味のある方はどうぞ日本に取っていただければと思います。また本日は高知県、広島県、愛知県、兵庫県など主に西日本方面、四国方面からの